皆さんこんにちは。私に合ったシリアスな雰囲気ありがとうございます、本当に静まり返ってますけど大丈夫ですか、皆さんね盛り上がってると思いますけどね、これからはですねちょっと日向で暑い方ねご安心ください。私が来れば冷えますから、日陰の方はねちょっと、より一層寒くなりますから、ちょっと暖かくねしといてもらえればと思いますけど、まあ、ようやくね、4月になりましてね春めいてまいりました。今日はですね楽しいクイズもたくさんふんだんに入れまして皆様と楽しい時をね過ごしたいと思いますけどね、まあ突然ですけどね春といえばですね大相撲の元横綱で春が大好きな人といったら誰かわかりますか。はい、貴乃花。あ、違いますよ、あの人はずっと冬ですから。正解はですね曙です。わかります、春は曙って。この静まり返りは何ですか。勘弁してください、ね、もっと盛り上がってくださいね。春は曙、今ね笑った方はね面白いギャグだなと思ってでしょ。意味がわからない方もうちょっと古文勉強してくださいね。春は曙っていうね、さて沢田研二さんですけどね、初めてのお客様ね、私沢田研二さんのモノマネ、歌マネタレントをやっておりますジュリー様田ですけども、一応沢田研二さん事務所のですね、公認をもらってやっております。この静まり返り拍手は何起こらないというね、今日皆さん何の日か分かります。今日はエイプリルフールですからね、公認なんかもらえるわけがないというね、ことでね非公認でございますから安心してください。沢田研二さんね去年50周年を迎えまして、今年は70歳なんですね、6月でね、60歳といえば還暦ですけどね、70歳は何というかご存知の方。あ、そうです、素晴らしいね、古希でございますね、素晴らしいですね、お客様ね博識でいらっしゃってですね、まあ沢田研二さんね古希ライブをやるもんですからね大変人手がいるということでね、私も手伝おうかと思って沢田研二さんの事務所に手伝わせてくれって言ったんですけど、すごい重労働ですよっていうね、こき使いますよって言われましたんでやめました。寒い。ありがとうございますね、最高の褒め言葉ですよ。はい、沢田研二さんね50年前、最初は GS というね、ものをやってました。わかります、ガソリンスタンドですよね、ガソリンスタンドで、ね、働くって、まあ、それは嘘ですけどグループサンズってのやってましてね、沢田研二さんタイガースというグループでね野球をやってたんですよ。それで、まあ、野球をさながらね歌を歌ってたわけですけど、当時のねグループサンズ、まあ、酒井正樹さんとかいろいろいたんですけどね、きらびやかなミリタリールックだったんですね。こうどういう衣装かっていうとですね、そしてこういう衣装でやってたんですね、こういう衣装でやってたわけです。で沢田研二さんのねタイガースのヒット曲、まあ、先月君だけに愛を歌ったんですけど、今日はモナリザの微笑みをお送りします。でこの歌ですね、まあご存知の方はね雨がしとしと日曜日っていう大変縁起の悪い歌詞になってますんで、そこはまずいんでですね、桜ひらひら日曜日って桜ねえじゃねえかっていうね、あれですけど、その替え歌でね、やってみたいと思います。ひらひら日曜日、僕はステージで皆さんの声援待っていた。ステージに上がったジュリエ、なぜか今日は有頂天で嬉しいな。遠く離れていても僕はあなたの心が欲しい。桜ひらひら日曜日、僕は
ステージで皆さんの声援待っている。どんなに遠く離れていても僕は人気とお金が欲しい。桜ひらひら日曜日、僕は皆様の声援を心から待っている。応援を心から待っている。ありがとう、サンキュー、ありがとうね。本当にご清聴ありがとうございます。ね、まあ、沢田研二さんもそうやってね進歩してるんですけど、最近のですね、やっぱり日本の話題といえばですね、やっぱりね、ピョンチャンオリンピックですよね。もう皆さん感動しましたでしょ。で、私もね、ピョンチャンオリンピックで活躍した人にちょっといろいろねお話聞いてきたんですよ。で、まずはね、パラリンピックのスノボーでね活躍したグリム選手ね、感動しましたね。で、グリムさんとこ行ったんですよ。で、まあ彼活躍しましたけどね、やっぱりメダルってものにこだわったかどうかね聞いてみたんですよね。したらやっぱりね、家族全員の期待を背負ってやったから、やっぱりメダリストになりたかったって。あ、全然わかんないですか、意味が。ご清聴ありがとうございました。ね、あの人は成田という名字ですから、ね、説明しないと分かんないって苦しいですね今日。ね、それからですね、女子のスケートね、これでね、高木姉妹がね、まずパシュートで金取りましたよね。その後でお姉さんがね単独で出た時に、ね、妹さんがね、お姉ちゃん頑張ってねと言ったわけですね。そしたらお姉さんの奈々さんはねこう言ったわけですよ。頑張りますって。わからないですか、意味が。苦しいですね今日のこの雰囲気、ね。説明しますね。女子マスっていう種目に出たんですね。はい、このねご清聴の雰囲気に負けじと3つ目の話題を言いますけどね、もう一つ最後にですね、カーリングでねメダル取りましたでしょ。あれ感動しましたよね。でもね、結構話題になったのが、おやつ食べてましたね皆さんね。結構話題になってたんです。で、私飲み物は何飲んでるかね、それ気に入ったんですよ。それで、ある選手がね、まあ皆さんスポーツドリンクだと思ったんです。そしたらね、なんか炭酸が入った緑色のを飲んでる人がいたんでね、それは何ですかって聞いたらこう答えたんですね。そうだねって。ようやく拍手が上がったというね、3番目に持ってきてよかったというね感じでございますね。で、話は沢田研二さんに戻るとですね、沢田研二さんグループサンズ終わったわけですね。で、グループサンズ解散しました。で、ソロになったわけですね。で、ソロになったらこういう服やめたわけですね。で、どういう服になったかっていうと、ジュリー様です、こうなったんですね。で、まあ、沢田研二さんソロになってね、やはり最高のヒット曲はね、レコード大賞受賞曲の勝手に仕上がれなんですけどね、まあ、この歌ね、このパークライブで、2、3ヶ月に1回歌ってるんでね、飽きてる方もいらっしゃるんじゃないかと思って、一応パークライブのね、この執行の運用の責任者のことにね、今日も勝手に仕上がれ歌っていいですかと気に入ったらですね、勝手に仕上がれって言われました。ということでね、勝手に仕上がれをね、歌わせてもらいますけど、途中でですね、若い方ご存じないですけどね、あーっていうね、こういうシーンがございますからね、
そこのお嬢さん、沢田研二知ってる？知ってるはずもないですね。壁際に寝返り打ったら壁に激突、これが本当の壁ドンだ。下手な替え歌ばかりじゃないと今日は来ました。楽しく静かなろ過公園へ。別に本気で手を抜いてるわけじゃない。皆さんの視線に照れてるだけだよ。せめて少しはかっこつけさせてくれ。寝たふりしてないで盛り上がってくれ。ああああ、若干2、3名の方ありがとうございます。昼というのに果てな替え歌使って時間まで楽しもう。ろ過公園で沢田研二さんね、歌の最後にね帽子を投げてるんですよ。今から帽子を投げますからね。どうもね、失礼しました。毎回やってるネタですよね。結構ね、屋内、これね、屋内の施設のね、イベントの時にこうやるもんですからね、結構ね、いろんな人が、紐が長いとか短いとかいろんなこと言う人がいるんですけどね、まあ、勘弁してくださいっていうね、ことでございました。皆さん、生きてます？大丈夫ですか？ね、まあそんなこんなでこういう季節になってまいりましたけどね、これからね、まあだんだん春で、暑いね季節になってくると思いますけど、それではね、皆さんお待ちかねとですね、ゲストコーナーに行きたいと思いますけどね、まあいつもね多彩なゲストをねお呼びしてますけどね、まあ2月はね米米クラブのカールスモーキー石井に来てもらいましたね、石井さんにね。で先月はオックスの牧秀人さんにね来てもらったら誰だかわけがわかんないでしょ。今日はですね、日本の人が誰でも知ってる超有名な人をお呼びしました。ただしミュージシャンじゃないです、元スポーツ選手、日本の誰もが知ってるスポーツで今政治家やってる人ね、この人この人です。元気ですか？元気があれば何でもできる。元気があればジュリー様とのお寒い芸もさばかない。パークライブも88回を数えまして末広がり、大変めでたくいものでございます。パークライブ
パークライブの前に道はなし。道はパークライブが歩いた後ろにできるもの。迷わず行けよ、行けばわかるさ。それではパークライブの88回を記念しまして、88で合ってますよね、88回を記念しまして、あれを行きたいと思います。123ダーではなくて123パークライブ、ね、私一人でやらせないでくださいよ。それでは皆さんご唱和お願いします。いくぞー、123パークライブ。どうもありがとうございました。キリー沢田でした。あ、もう終わりです。